総書記は自らが後継者に決まった後、ライバルだった推しのキム・ヨンジュ氏を要職から外しました。キム総書記は母親違いの弟のキム・ピョンヨル氏についてもポーランドなどの大使として長くヨーロッパに置き、徹底して母国から遠ざけました。今回殺害されたキム・ジョンナム氏を生んだ元女優のソン・ヘイム氏はキム総書記と疎遠になった後、精神を患ってロシアに送られたまま死去したと伝えられています。現在の最高指導者キム・ジョンウン委員長は2013年叔父のチャン・ソンテク氏を処刑しました。裁判で不正を働いたためとされましたが、チャン氏が資金を持ち多くの人たちを部下として支配に置くなど権勢を振るったことが背景にあったと指摘されています。キム・ジョンウン氏が今信頼している家族や親族は妹のキム・ヨジョン氏だけではないかとも言われています。キム・ジョンナム氏の遺体が病院の前には太田記者がいます。太田さん、北朝鮮の突然の発表、狙いはどこにあるんでしょうか。あくまで北朝鮮としては詳しい死因が発表される前にマレーシア側を警戒する狙いがあると見られます。これまで記者団の質問には一切応じてこなかったマレーシア駐在の北朝鮮大使が日本時間の今日未明、突然記者団の前に現れ自ら声明を発表しました。死因の特定によって北朝鮮が関与しているという見方がさらに強まる事態を想定して、あらかじめ予防線を張ろうとした思惑がうかがえます。事件の捜査をめぐり北朝鮮が外交問題化することも辞さない強硬な姿勢を示したことを受けて、真相解明に向けた今後のマレーシア当局による捜査への影響も懸念されます。次です。アメリカのトランプ大統領は17日、国外に工場を移転した企業が製品を輸入する場合、ニコ缶だけ選んで食べてるでしょ。輸入製品に高い税をかける考えを改めて強調しました。ボーイング787型機の新型機の公開に合わせて、南部サウスカロライナ州にあるボーイングの施設を訪れたトランプ大統領。製造中の機体などを視察した後、従業員らを前に演説しました。There will be a very substantial penalty to be paid when they fire their people and move to another country, make the product, and think that they're going to sell it back. トランプ大統領はこれまでも国外に移転した工場から輸入される製品に 35% の税をかけるなどと述べていますが、この日も具体的な仕組みについては言及せず、数週間以内に取りまとめるとしている税制改革の先行きは依然として不透明な状況が続いています。一方、トランプ政権の外交を担うティラーソン国務長官は就任後初めて国際会議に出席し、10カ国以上の外相と会談。外交政策の大きな見直しは表明せず、慎重な姿勢が目立ちました。このうち初めての米ロ外相会談では、トランプ大統領がロシアとの関係改善に意欲を示しているのに対し、ロシアと協力するにはウクライナ東部の停戦合意の遵守が前提だというヨーロッパの同盟国と同じ立場を示しました。中国の王毅外相と初めて会談した際には、中国側の発表によりますと、ティラーソン長官は台湾は中国の一部だとする中国政府の一つの中国の主張を認識するとしたアメリカの政策を今後も取る考えを表明したということです。トランプ大統領は一時この政策を見直す考えを示唆したことがあり、中国の反発を受けましたが、今回はこれまでの政策を踏襲すると伝えた形で、一連の外相会談を通じて